STU 見てどうだったか、そのサムネイル公演で STU さんがゲストで来てくださったんですけど、本当にそれまで、その披露するまで新曲を知らなくて、正直知らなかったんですけど、あの日聞いてからドハマりしちゃって、毎日聞いてます。あれから毎日って言ってもそんな日数かけないんだけど聞いてるし、他の曲、花は誰のものとかも聞いてる。ダンスもめっちゃ綺麗で、てかなんかマイキューが本当に、いやダンスが素敵なのは高校生の時から知ってたんですけど、改めてうわー綺麗なパフォーマンスだなと思って、すごい、ずっと見ちゃってました。同期と久しぶりに会ってどうだった？で、同期って言ってもそのマジで初絡みなんですよ、ほぼ初絡み。高校生の時本当に一言も喋ったことがなくて、てか高校生の人数もめちゃめちゃ多かったので、40人くらいいたんじゃない、そんないないかな、マジで一言も喋ったことなかったんですけど、まあでも普通に喋れました。マネージャーさんから同期の子いるんでしょうみたいな、同期の子いるからなんか MC とかでも絡んでいいよってみたいな絡んだらみたいな言われたけど、いやほぼ初絡みですって言ってほぼ初絡み、めっちゃ驚かれた。でめっちゃいい子で、まあいい子なのしてたけど、普通にファンになりそうそう、そらはちゃんとおきちゃん、なんて呼んでたっけ、私はおきちゃんとは喋ったことあるんだけど、マイキューとは本当になかったね。でもすごいなと思いました。なんかグループでね、センター花は誰のものとかでもセンターだったし、先頭を立ってて背負ってて、うわーすごいかっこいいなって思って見てました。